プラレール伝説。それは、プラレールに命を懸けた男たちの伝説。時代を作った列車たちの伝説。今回は、高崎車両センター所属の旧型客車製作の物語。高崎車両センター。ここには SL や古い電気機関車など、イベント用に使われる車両が数多く在籍している。そこに在籍しているのが、JR で唯一旅客扱いをしている旧型客車たちである。オハ47、3両、スハフ32、1両、スハフ42、2両、オハ236、1両の計7両が在籍しており、これらは SL 列車及び、イベント列車に使われている。そんな車両たちの製作を、ウプ主は実行した。使用する車両は、もちろん旧型客車。7両製作するので、切りつなぎ用も含めて多めに用意します。まずはオハ47の作成から。これは至って簡単で、ドアについているモールドをパテなどで埋めるだけです。また、1両だけ、ドアの窓を1箇所だけ2ミリプラ棒で2段化します。続いてスハフ32。車体は、はしごがある側の貫通ドアに穴を開けます。反対側は、メス型連結機が入るように加工。台車は、両側ともメス型連結機が入れられるように加工しました。スハフ42の製作に移ります。写真の箇所を切り取り、別の車両から持ってきたドアと窓を切りつなぎ、この時、つまいた側の窓は正方形になるように小型化します。また、ウィンドウシルとヘッダーは、すべて削り取ります。さらにドア部分のモールドを埋めます。小型化した窓の側の、つまいた部分に穴を開け、窓を作成。裏からプラ板を重ね合わせ、段差を表現します。台車の方は、1両の2両方ともメス型連結機が入れられるようにし、方向転換ができるように加工。押さえの部分もそれに合わせて加工します。続いて、オハ236の製作。写真の箇所を切り取り、別の車両から持ってきたパーツを切りつなぎ、荷物用ドアは、プラ板で製作します。また、荷物用ドアの両隣の窓は正方形になるように小型化します。ウィンドウシルとヘッダーは削り取ります。さらにドア部分のモールドを埋めます。スハフの時と同じように、小型化した窓の側の、つまいた部分に穴を開け、窓を作成。荷物用ドアのある側は、通常の車輪だと引っかかって入らなかったので、写真のようなタイプの車輪を使用しました。この車輪は、トーマスの意地悪貨車などに使われています。これにて全車加工完了。すべての車両にパテを盛り、サフを吹いて凹凸や傷をなくしていきます。切りつなぎした車両は、厚めにパテを盛ります。スハフ42と、オハ236は、表面処理が終わったら、削り取ったウィンドウシルとヘッダーを、1ミリプラ棒と2ミリプラ棒で復元。塗料は、車体はミスターカラーの赤褐色。屋根に車体色がはみ出した場合は、米製空明彩色のグレーで修正。ベンチレーターを全車黒で塗装して完成。
プラレールを愛する人々の飽くなき努力と英知によって生み出された伝説は永遠に輝き続ける。